皆さんこんにちは、三面少年団です。今日はね、また源流に行きましてですね、50センチを超えるイワナを求めていきたいと思います。では行ってみましょう。多分めっちゃウグイいる。めっちゃいるわ、岩の隙間。手で取っていいですか？でかいでかいでかい。持ってください。見てください。マジで見てください。すごっすごっ。桜ウグイです。いや、一発で取る。あ、逃げたか。幸先いいですね。まあ手だけど。では行ってみましょう。この鱗の感じ、ウグイだろ。ウグイだ。クソでけえ。クソでけえな。取る？取らなくていいけど。でかくね？でかいね。手で取る？これなんだっけ、ウグイ取りに来たの。ああ、ブブブブブブ。あ、やべえ、逃げた。ああ。あ、やべえ。ウグイだからいいよ。まあいいや。来たー。お、イワナ。うん。うわ、来た。やばい。来た。目の前。ほら。うわ、もう岩入ったわ。マジで。俺のルアーも岩入ってる。うわうわーいや、お前ちょっと黙ってて。引っかかったんでしょ。うわ、なんで。22、3ぐらいだな。来たー。来た。あー、すれた。ウグイ。いや、イワナすれちゃった。行っちゃった。行っちゃった。え？行っちゃった。来た。なんかが来ました。何ですかね。ヤマメだろ。あ、イワナだ。ちっちゃいですけどイワナが釣れました。
しゃでかいタモいいんじゃね。落ちた瞬間にタモ入れなくて黒タモ入れるか。落ちた瞬間に来た。来た。でかいね。でかいかな。細いね。でもやっぱりいいね。いや数釣れるね。数釣れるな。これ危ない危ない危ない。じゃあ逃がしたいと思います。はい、ありがとうございます。あ、その岩いた、その岩いた。いや取るの追ってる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 。あー、追ってきてたな今。やる気なくは待った、カバン開いてます。来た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 。お、今追ってきてた。あー、来てた。来てる来てる来てる来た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 。ちょっと待って、釣れました。よし、結構でかっ。ちょうどいい。塩焼きサイズ。いや、綺麗、めっちゃ綺麗。模様薄いけどこれは白い。リリースですね。お前の足